敵な日にこんな素敵な皆様とお会いできるなんて私嬉しいでございます。ありがとうございます。ラメルシー。さあ、ここが出張レストランビストロラタトゥーユの会場だ。まもなくシェフが到着される。しっかり準備をしてくれよ、見習い君たち。はい。皆様、ビストロラタトゥーユへようこそいらっしゃいました。これより皆様を味覚のフランス旅行へといざないます。どこへですかって？はい、世界一おいしいのはフランス料理です。そしてフランス一おいしい料理を味わえるのはパリで一番おいしいと言われているのは我らがシェフレミーの料理です。本日は伝統的なフランス料理のスペシャルメニューで皆様をおもてなしいたします。シェフレミーがはるばるフランスから持ってきた秘伝のレシピはきっとご満足いただけるはずです。あれ、ちょっと失礼します。おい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 、シェフの到着はまだか。大変失礼いたしました。まだみたいです。すでにお客様が大勢お集まりだ。とりあえず皆様からご注文をお受けしてなんとか時間をつないでおこう。さあ、今日も忙しくなるぞ。それでは早速皆様のオーダーをお受けいたしましょう。メニューをじゃあこちらがメニューでございます。そして本日のスペシャルメニューはこちら。くるっぱっていかがでございましょうか皆さん。もうすでにこのメニューの中から美味しいフランス料理の香りが漂ってございます。いい香りでございますでしょうか。いい香りでございます。後ろのお客様も届いておりますでしょうか。ありがとうございます。いい香りでしょう。フランス直送の香りでございます。いらっしゃいませお客様。当店は初めてでいらっしゃいますか。ありがとうございます。それではウルゴーニュより直送の子牛を使った赤ワイン煮込みがおすすめです。新鮮な野菜と一緒に柔らかくなるまで煮込んだ美味しいシチューです。トレビシンプルですが素晴らしい一品、お口の中でとろけますよ。お客様、お目が高いでございます。はい、それでは出来上がるまで少々お待ちをシェルブンクでいらっしゃいませ。いいお天気でよかったでございますね、本当にね。いらっしゃいますお客様。お腹ペコペコでどうしましょうというところを私に見ますませんよ。はい、それでは早速ご注文承りまして、はい、お好きなメニューを指でさしてみましょうか。はい、せーの、こちらでございますね。はい、ラタトゥーユにいたしましょう。ラタトゥーユでございます。これはシェフレミーの得意料理の一つです。トマトガーリックソースの上に色とりどりの野菜が層になって盛り付けられた非常に美しい一皿です。漢字評論家のいい子もこれは絶品だと言いますよ。そうだ、せっかくですから今日はビシソワーズも一緒にお召し上がりいただきましょう。じゃがいもを炒めてからブイヨンを加えてコトコト煮込み、うまみが十分に出たところでそれを丁寧に裏ごしし、仕上げに生クリームと合わせた非常に滑らかにさざまりの上品なスープでございます。そうで自慢のパンのカッパーにもお付けしますよね。私ものが3回だけでよだれが止まらなくなってまいりました。やっぱりフランス料理は最高というわけで、本日のスペシャルメニューオーダーいただきました。シェフがいないさあ、どうしましょう。私シェフがいないのにもかかわらず皆様からご注文を受け回ってしまいました。これがお料理をお出しできませんよね。何も作れないんですから。分かりました。私の責任でございますから、今からちょっとシェフ探していってまいりますから、ちょっとお待ちくださいね。知らない街でどうやって探せばいいんだ。私迷子になって私たちができるところまで準備を進めます。シェフが到着次第すぐに調理できるように。私は下ごしらえ。俺は食材と食器の準備を。はい、おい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 、君たちだけで本当に大丈夫か。シェフが早く到着してくれればいいんだが。シェフ、シェフ
シェフどこ行っちゃってなんで来ないんだろう。シェフさんのその中シェフに勝てませんでしたでしょうかね。知らない。はい、シェフ2名の方、あれ誰もいない。はい、どうしましょう。あなたどこ探せばいいでございましょうか。おい、君なんでそんなに投げちゃダメですよ。もう私ちゃんと叱っておきますから。ダメです。これお願いします。これはい、お願いされました。頭出てまいりました。ちょうだい。はい、エビも飛びました。はい、チーズも飛びましたよ。というわけで新鮮な食材が全てお鍋の中に入りました。それではお料理スタートって。だから誰が調理するんだっていうのシェフが控えてさっきから言ってる。ダメだって投げた。なんで卵の殻を私に投げるの。ちょっとほんとちゃんとやって。足がなんで上から出ているの。足は下につきますよね、ちゃんとね、こうやってね。はい、それではかき混ぜますよ、せーの。共同作業でございます。なんで私がやらなきゃいけないの。なんで共同作業。次から次にもう全く言うこと聞いてくれない。はい、この男がここに投げているのは3つのスパイスの缶だ。3つのスパイスの缶が落ちたくないつながっていたいのだ。待って、揺れるこようのようであります。さあ、3つのスパイス缶たちの三角関係、ハッピーエンドを終わらせることができるのでありましょうか。ご覧ください。ローマリーだってローズマリーください。ほら飲んでください。私なんでわかんないのよ。なぜぐるっと回る。なんであんなすごい回り方するんだ。違う。ちょっと待って、追いかけてきた。早くローズマリーを私助けてね。君たち私を困らせないで。今のお皿を渡しますから。ボンジュール皆さん、今日は僕のお店に来てくれてどうもありがとう。どうしよう、大変なことになってる。君たちはもう二度と調理台に立たせん。ボンジュール。これは一体何の騒ぎですか。シェフ、それにシェフレミー、お待ちしておりました。この見習い2名が下準備を先に始めておくと言い出しまして、ご覧の兄様です。手伝おうとしてくれたことはわかるが、どうしてこんなことになったんだ。シェフレミーの憧れのシェフグストーは誰にでも料理はできると言っていた。だが料理には大切なことがある。キッチンのスタッフは自分の役割に責任を持つ。そしてチームワークで働くんだ。そうだ、スシェフ、もう一度全員で調理をするのはどうです。皆さんも手伝ってくださいますか。みんなで作った料理はきっと格別に美味しくなるはずだわ。おお、素晴らしい考えだ。シェフレディも手伝ってくれるよね。みんな心配いらないよ、僕も手伝うから。私たちに任せなさい。ところで注文は。はい、子牛の赤ワイン煮込みとラタトゥイユをご注文いただいております。なるほど。よし、それでは早速調理再開といこう。しっかりついてくるのよ。はい、さあ始めよう。さあ、お客様がお腹を使っているぞ。スピードを上げて手際よくいこう。いいぜ。皆さんはダンスを踊って調理を手伝ったり、2人にエールを送ってあげてくださいね。周りの人にはぶつからないように気をつけて。私も一緒にやりますよ。頑張りましょう。さあ、まずは調理の要下ごしらえから野菜を均等にカットしていくぞ。野菜を包丁に準備していくぞ。さあ、はい、トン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 、早くトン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 、早く。次はスライススライススライス、シュッシュッシュッ、スライススライス、シュッシュッシュッ。煮込み用は大きさを揃えて、ラタトゥイユ用は薄く丁寧にスライスするんだ。トントンタタタ、スライススライス、シュッシュッシュッ、トントンタタタ、スライススライス、シュッシュッシュッ。さあ、次は牛肉を柔らかくなるように叩いていくぞ。リズミカルにいくぞ。さあ、はい、トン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 、優しく叩いてトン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 、レンダー。そう
みんなその調子。ワンツーワンツー。上と下上と下。トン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 連動。さあ柔らかくなったら次は塩コショウ。みんなビールの準備をしていくぞ。はい塩を振って上と下。コショウを振ってその調子。塩を振ってコショウを振って、もっともっとダイナミックに。完璧だ。今度はフランス料理に欠かせない美味しいパンを作りましょう。美味しいパンを作るには小麦や水、イースト菌ももちろん大切だけど、一番は愛情を持って生地をこねることが大切なの。まずはレミのお手本を見て。よいしょよいしょ。皆さんもパン生地をこねる練習をしてみましょう。手を高く上げてください。まずは8の字からいきますよ。8の字を描いて回しましょう。回して反対にも。次は集めますよ。集めて伸ばす、集めて伸ばす、ぐるぐるまとめましょう。皆さんバッチリ。さあここからが本番です。ゆいゆいと一緒に生地をこねていきましょう。もう一度手を上げてください。8の字から8の字を描いて回しますよ。リズムに乗って。そうです。皆さんその調子。集めて伸ばす、愛情を込めてもう一度ぐるぐるまとめてください。生地を上に持ち上げたらラストスパートプッシュしましょう。プッシュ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 。皆さんありがとうございます。みんなの愛情がたっぷり詰まった生地が完成したわね。きっと美味しいパンができるわ。では焼き上がりが楽しみね。さあ最後は用意した食材を美味しく調理していこう。火加減に注意して何品も同時に手際よく仕上げる。まずは鍋から。さあみんなお釜の準備をしていくぞ。さあはい鍋をかき混ぜて、みんなで一緒に早くかき混ぜて香りを感じて、もう一度上に一緒にかき混ぜていい香り。さあフライパンを出します。ワンツースリーフォー。前に出して大きく回してもう一度ワンツースリーフォー。前に出して大きく回して。さあ仕上げに取り掛かるぞ。皆さんも手拍子で応援しましょう。もうすぐ完成。さあ全てのお料理がお客様の目の前に。素晴らしいマニフィーみんな手伝ってくれてありがとう。ク。いやーお客様のご協力もあって今日は一段と素晴らしいお料理の数々が出来上がりましたな。いかにも。どうだね、君たちは今みんなで一緒に料理をすることで改めて大切なことに気がついたはずだ。一人前のシェフになるために大事なこと、それはただ料理の腕を磨けばいいということではないんだよ。その通り。いいシェフ同士がお互いに協力すること、尊重し合うことが調理をする上で一番重要なことなの。仲間にも食材にも愛情を持って調理をすれば、それはお料理に必ず現れるものよ。そうか、シェフレミー。彼らをもう見習いではなく我がラタトゥイユ出張レストランのシェフとして認めようと思うんだが、どうだろう。そうと決まれば。これはラタトゥイユのシェフの証よ。これからはこれをかぶって胸を張ってこの出張レストランで腕を振るってちょうだい。なんて素敵な日なんだろう。きっとこの出張レストランの立派なシェフになるよ。皆さんのお手伝いのおかげです。ありがとうございました。はもち小さなレストラン、心ときめく優しい味、おいしいメニューで今日もてなさ、すぐにパンで
テイブルの料理、それにラタトゥイユ、デザートも。あ、大変だシェフ、デザートも忘れていますよ。大丈夫、心配いりませんよ。今日はシェフレミーから一緒に調理を手伝ってくれたここにいる皆さん全員にサプライズがあるんです。ほら、ボナペティ。料理はみんなでチームワーク、一緒に作ろう。お客様の笑顔、さあボナペティしたもとろけるメニューの数々を Let's cook together。胸を張って誰でも名シェフさ。もてなそう君のその手で。皆さん、我々の心を込めましたお料理とおもてなしはお楽しみいただけましたでしょうか。ありがとうございます。また絶品のフランス料理が食べたくなったらいつでもシェフレミーの出張レストランをご利用ください。僕たちが腕によりをかけて一生懸命おもてなしいたします。さあ次の料理の準備だ。シェフレミー、スペシャルメニューは考えてあるかい？またおもてなしできるのを楽しみにしていますね。ご来店ありがとうございました。またお会いしましょう。メルシー。 Je suis amoureuse à l'idée de ce monde destin. Il y a me cacher et puis au fond le castor est sur mon chemin. 今日は調理を手伝ってくれてどうもありがとう。グスタンも言ってた。良い料理とは舌で味わう音楽、鼻で楽しむ色彩、それは日常にあふれてる。誰でも名シェフになれる。Il y a me cacher et puis